じゃーん。はい、皆さんこんにちは。バーニングラビットの怪しい料理ショーの時間になりました。今日は何を考えたか、イカの塩辛に挑戦してみようと思います。ここのところちょっと深夜食堂シリーズが続いてたんですけど、今日は、イカの塩辛にトライでございます。生まれて初めて、イカをさばくところからやってみます。とりあえずバットをきれきれしてね、こっちもキレキレまな板ちゃん。まずイカがここに出してあります。イカがいかんぞおい。イカちゃん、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 ポリちゃん、コウちゃん。ちょっと待ってくださいね。バットに立てますね。ね、なんか料理動画作ってるのに生まれて初めてさばきますなんて笑われちゃうよね。一応生食にいけるはず。まあちょっと皮むいてみてね、ダメだったらちょっと予定を変更しようかと思います。なんか予想したよりイカがちっちゃくてさ、はい、こんな感じで2杯でもちょっとこれのけとこう。悪くなっちゃう。とりあえず存在に扱っちゃうね。これちょっと溶いたりとかして皆さん。溶けてるかどうかよくわかんないけど、ペティナイフちゃん。最近あんまり出番がないんだこのこっちにちっちゃい方がね。ちょっと小石がボロでいけるんだけど、これ中戸ぐらいだもんね。仕上げじゃないし。よし、オッケー。よし、はい。そしてなんとさばき方はアンチョコを見ながらやりますね。アンチョコってわかる？アンチョコってあんこのとこじゃないよ。よし、包丁にも、包丁さんもわかる？これはちょっとな。じゃかっ。で、マナちゃん出して、まずなんだっけ、内臓と軟骨を取り除く、胴体に指を入れ、内臓と胴の接合部分を剥がす。だそうです。わかんないんだけど、なんか、これを、胴体に指を入れ、これか。内臓を引き出す。綿が潰れちゃうとそれはいいんでしょう。あ、これか。わかった。これだ。これをオペラッツァ。お、はい。取れました。はい、次。まず1杯目。はい、2杯目いきます。よしよし、コツはつかんだぞ。ここか。ここで、こうちょっとベルベルってやると、ちょっと違うかもしれないけど、やり方。
これでこうでしょ、こうで、次いきます。引き抜きました。胴内軟骨と白い内臓を取ります。白い内臓だ。この意外がしたやつか。よし、取れた。取れたってことは意外に新鮮なのかな、これ。よいしょ。取れにする。よしよし。OK ですか？まだあった。こっちもこう。最近のあれはでも割と皆さんなんだっけ、手袋してやったりするけど、俺は自分以外に食べない予定だから結構存在ですね。で残った硬い部分を包丁でそぎ取る。これか。なんか出てきた。なるほど。解剖実験ですね。改造人間って仮面ライダーみたいな、本郷武史みたいなね。仮面ライダー1号本郷武史は改造人間って悪の集団召喚、そんな感じ。悪の集団だよね。生きてるものを食っちゃうんだから、人間なんて全員悪の集団だよね。よしよし。で胴体の皮を剥く。耳と胴の間に指を入れていく。耳ってこれでしょ。この間これがもし剥きにくかったら焼き物か煮物に使っちゃうよ。これでも一応生食できるって書いてあった。できないよ。耳を引き探すとぬるぬるしてて大変なんですけど、この人。なんとなく抜けてきた。私めの手がね、ちょっとぬるっとしてるので、ちょっとこの辺頭の上に氷さんのところへ移しとく。移してちゃうんです。はい、この余った内臓さんもこい。耳を引き剥がすとペーパーで塗ってもいいって。抜けた。おお、なるほど。これ古い言い方だと綺麗に抜けないんで、確かそう聞きました、私。しかもこれ1日でできねえときたもんでな。綺麗に。
て、男の子でしょ。その僕じゃねえか。果たしてこれが生食に適すかどうかというのは実は不安だったりなんかするわけ。なんだっけ、アニサキスとかね。分かってくれるただ一人の君をなくしたくないよ、冷たいこの世界ってので古い歌を歌っておりますが、温まっちゃうと美味しくないしね。なかなか白なのに手早くでいいね。よいしょ。よいしょよいしょよいしょ。胴の部分をきれいに取れた。ちょっとこの三角のところが難しい。とりあえず1杯目ちょっといまいちだけど、まあいいか。よしよし、これでちょっとよいしょ。はい、ということでちょっと1杯目が終わったところでね、ちょっと時間がある。はい、一応ねこれでイカさん皮がむけました。で、今度はこいつさばいていきます。ちょっと顔残っちゃったけど、まあご愛嬌。まあ責任は私が一人で取りますんでね、私しか食べませんので、縦に裂く。縦に裂いて、同じかな。キッチンペーパーで中の残りの綿を取る。そう、皮むいたら水洗いしちゃいけないんだってよ。もったいない。やだけどね、熱いんですけど。やっぱこの三角形のところをちょっと皮をむいた。どうせ食うのは俺だ。ちっちゃいそっちは気にしねえよ。腐ってなければ食うし。そうじゃないけど食べます。難しいっすね、この皮むくの。これ簡単にいくのかなって思ってたけど、そうでもねえな。よいしょ。はい、1個目。これちょっとごめんなさい。冷ます。次のイカさんどうぞ。はい、準備 OK です。シャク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 ってなんかさばき方違う、もしかしてこれは。こんな感じでね、開いていきます。はい、そしたらまたこれもね同じようにキッチンペーパーで
水をヒュッと。よし。やっぱあれだな、この三角のところの皮がちゃんと抜けてねえな。ここも残ってるよ、結構。残っとるで。歯がくっついてくる。ほら、いっぱいあるよ。あったな。生板はこれ消毒した方がいいんだけど、生板じゃまな板だ。はいはいはい、大丈夫大丈夫。死にやしね。これだこれだ。もしアカウントが消えてたらね、食中毒で死んだなって思ってください。あ、違うか。はい、次。胴体。目の下に包丁を入れて綿を切り離す。ちょっと待ってね。はい、次、胴体。目の下とは目の下とは目の下、ここがそんな感じだね。目の下、そういうことね。目玉残ってるってことはここか。ここなんだ。合ってるかな。これか。ちょっとこれ間違えたかもしれない。はい、これ紐ついてる。そしたら、目の下を切り落とし、くちばしを取り除く。これくちばしだ。これくちばしじゃない。どうしたらいいのかな。こんな上でいいか。ゲロゲロ。スプラッターな感じになってまいりましたね。解剖実験中でございます。魚の解剖。スプラッターでの魚の解剖。ビヨーンできた。よし、こっちも。なんかくちばしが出てきた。分かってくれるただ一人の君を話した話したく冷たいこの世界吸盤をこそげようとし難しいんだ。なんとなくやった感じ。食感に影響がするね、これ。意外にこう先端にいっぱいついてて、これ細くて取れるんですよね。まあいいわ。やったふい。食うのは俺だよ。ない方がいいのかな、でもこんなの。まあ正直言って塩辛なんてさ、実際買った方がいいかなって思う時もあるんだけど、思ってた。今までそうだったんだけど、今回このゲソをね食いたかったもんで、それで作っておりますよ。よし、これを落としたつもりですね。綿を処理する。あ、炭のやつを取らなきゃいいんだ。よし、これもこれでとりあえず。よし、これで乗ってと。これだ、これが炭袋ね、細っこいの。これ手取るのかな。取れた。これは残ったままやっちゃうと
黒い塩辛ができちゃう。よし、ここまでできた。さあここから先は本格的に、塩辛を作るまず身を刻む。よし、こいつは土を吸ったまな板ちゃんをちょっと消毒して。お前もモーニングにしているかってことはモーニングでねえか。イカさんの補助。イカさん食べやすいように切ります。ね、ちゃんと氷の上でね冷えて待機していただきました。個人的にはね、なんか思ったよりイカが大きくないなってそっちなんだけど、でかいかな。刺身もできそうだな。薄皮が残っておりますが、猫とは無視していくよ。刺身包丁とかそういうの欲しいの。文化包丁一つで常にやっているという私の現実がございますのでね、全然文化的じゃないんだけど。よいしょ。なんかね、もっとこうなんか肉厚な人がいると嬉しかったかな。意外にこうスリムですね、このイカさんはね。私の想像値と想像よりちっちゃい。もっとでかいの欲しかった。贅沢っちゃいけないね、増えるんだから。そのうち天然物なんてさ、世の中から消えちゃうかもしれないんだぜ。消えたら困るよな。よいしょ。あ、そういうことか。あとゲソちゃん。ゲソちゃんは俺はちょっと食感的にはこのまんまが好きなんでトントンしないで切っちゃう。余計なところがついてる気がするけど、まあいいや。はい、もうこれなかなか食べ手があるかもしれない。よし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 。でバッテリーか。お二さんこちらへ移動。お二さんこちらへ移動。はい、ゴールさんご苦労様でした。で、このバットにとまずはキッチンペーパーを敷いて右を投げて意外に少ないよ、これ。予想外だったな。もっといっぱい作るかと思った。冷たいこの世界。意外にこう敷地を必要としますね、この加工は。バットがいっぱい走ってる。バットマン、あ、違うか。
パッと違う。キッチンペーパー引いたけどねえ、敷地が足んないよ。肝さんちょっとこれ本当は違うかもしれないな。これもっとこう平に置いた方がいいのかな。手袋だ。味にばらつきがあっても責任を取るのは私ですね。OK じゃないですか。で、肝はまたちょっと別の入れ物に置くか。はい、ここで、じゃあ肝さんはどこ行こうか。肝さんしてくれるとできない。適当な大きさの入れ物はないざます。皆さん、ちょっとね、深く整理をいたしますね。ちょっと本当は違うのかな。ちょっといかん、ちょっと塩の感じが変わっちゃうかもしれないけど、まあしょうがない。俺が来るんだ。下さんこっちを。それで塩は、本日買ってまいりました沖縄の島マースですね。これいきます。これ磨いた。分量がどこに書いてないので適当に、まあ、どうせ落としちゃう。所詮塩辛だし。はい、もこみち風に高いところが手で巻く。違う。ちょっとばらつきが。今日ここまでだ。これでつけといて、明日始末でね、明日になったら肝にも塩をバサバサっといって、こんなかけちゃいけないかな。かけすぎか。よし、ということで、はい、本日ここまででございます。これにないか、さらにキッチンペーパーをこっちだけ置いてラップして冷蔵庫でございます。ついつい真剣になっちゃうな。こんな感じでね、包んで冷蔵庫の方にしまって、またね後ほど使ってからやります。はい、塩辛製作1日目これにて完了でございます。
また明日、やりますんでね。いやキッチンペーパーペース買ったのは一文字なくなっちゃった。はい、そういうことで、お疲れ様なんで一杯やってから終わりにしたいと思います。今日シェラカップに菊水の4段仕込み、これをいただきます。お塩でねうめえね。はいね、塩辛完成は明日になりますんで、今日はここまでです。ありがとうございました。シャンシャン。はい、まあそうかいつものねセリフを忘れておりましたこんな感じで、不定期ですが動画の方投稿しております。もしよかったら、チャンネル登録いいねしていただけると嬉しいです。今日はちょっとこんな中途半端で完成品にはなっておりませんが、またね、明日以降、塩辛完成されたら俺もね食わなきゃいけないんで、やりますんでね、またね投稿してましたら見てください。本日はありがとうございました。失礼します。